生声チャンネル作りました。URL 貼ってるので見に来てね。時代は高度経済成長期。技術が発展して、たくさんの工場ができたことにより、空気汚染が始まった。空気汚染は、様々な被害をもたらした。その一つが、酸性雨。どうも MDMA と申します。それじゃ無事にエリカじゃねえか。みんな、麻薬や覚醒剤とかは危険だからね。ここはとりあえずキャリーで我慢しましょう。それトラックじゃねえか。今回は、酸性雨が古い需要のないアドオンを紹介したいと思います。だまさきイケメンは？こんな感じで酸性雨に触れると、ダメージが入り、自分や他のモブも死んでしまう地獄の雨が降ってきます。これは、こんな空にしてしまった、この世界を呪うしかありませんね。それならアドオン抜けよ。何言ってんの？アドオン抜いたら紹介できないでしょ。大体世界を呪うって、そんな中肉臭いことするくらいなら、フスコでトロキソニン飲んで、布団入って起きて寝て起きて寝て、起きて寝ろー。酸性雨が過ぎ去った後は肉片が散乱しています。僕の食料たちが自分で手を下すまでもなく勝手にアイテムだけ落としていくのは都合のいいことですが、あいにく私は酸性雨付きの肉なんて貪りたくないのが本音です。アラムラギとゾンビちゃん、あなたも公害を受けてゾンビ化した一人ということですね。かわいそうに、あれこいつ攻撃してこないですね。君は頭の偉い数少ないゾンビです。光栄に思い入った。こういう頭のおかしいモブとは関わらないようにしましょう。酸性雨による被害もあります。それは水です。どす黒いな。いかにも害のある水ですが、あえて入ります。無害でした。嘘つけ。この川を見ると、着々と世界の終わりが近づいているのがわかります。本当に汚いですね。水中探索とか絶望的じゃないか。音でわかると思いますが、川の中の魚もダメージを食らっています。魚の住む環境はなくなってしまいました。おとなしく食われなさい。酸性雨付きの食料なんて食わないんじゃないの？黙れ。生き物って脆いですね。黙れ。こんな感じでモブも水に入るとダメージを食らいます。やめてあげなさい。本当に酸性雨強烈ですね。周りの動物はすぐ死んでしまいます。酸性雨降ってきたので中に入れてください。こっち来んじゃねえ。お願いします。祖国に帰れ外国だねえ。こいつはダメだ。違う家に行こう。酸性雨降ってきたので中に入れ来るな。死ね。キモい。近づくな。こいつを中に入れさせるな。無理やりにでも入ってやる。帰りな。というわけで避難に失敗しました。お前相当嫌われてるな。